フレキシブル動波管自体を開発している米沢物産様と動波技術研究所様において適切なコネクタがないという話があり、コネクタと高周波の技術を柱としている当社に声をかけていただいたことがきっかけになります。 6G などの次世代通信規格では、より今よりも高周波になることで壁を通り抜けることができないなどの課題があり、屋内の引き回しなどで導波管が必要になると思っています。コネクターの技術と高周波の技術を持っている予行であれば、どこにも負けない製品ができると考えています。フレキシブル導波管はミリ波やテラヘルツ波の欠点を補完し、この普及を促す技術として期待されています。この技術は電波を有線伝送するこれまでにない伝送手段であり、光ファイバーや同軸線などと異なる特性を持つ汎用性の高い技術です。これら他の手段と比べて接続のしやすさが極めて優れており、安全確実な接続が求められる自動車などの移動体や医療機器の高度化に寄与できるものと考えています。私はフレキシブル導波管が 6G 世代通信がもたらす新しい世の中において大きい役割を果たすと確信しており、この開発に携わっています。新しい技術に対して前向きな姿勢が素晴らしく、加えてビヨンド 5G、6G 世代の通信においてキーとなる技術を保有されていることが理由です。私どもはフレキシブル導波管の実用化に必要不可欠な接続技術を持ちません。特に回路への接続にはアンテナ設計の技術が必要不可欠ですが、横尾様はこれらフレキシブル導波管の実用化に必要不可欠な分野で高い技術を保有されています。横尾様との連携は技術の実用化にはもちろん、技術の飛躍にもなくてはならないものだと考えています。まだ開発中の製品ですが、高い高周波技術が必要となってきます。横尾には自動車用などの各種アンテナ製造で培った高い高周波技術を有しています。そのため知識や設備も豊富なので、事業部の垣根を越えてチーム横尾で製品作りに挑めば、必ずいい製品作りができると確信しています。お客様の課題を解決する技術力が横尾の強みです。他社では無理でも横尾に相談すれば解決してくれる、私たちはその思いに常に応えてきました。横尾は100年もの間コア技術を磨き、新しいものに挑戦し続けてきました。その技術が微細精密加工技術と高周波技術です。横尾が得意とするコア技術を融合させることで、フレキシブル導波管用のコネクタを製品化できると確信しております。現時点では構想段階ですが、 6G が一般的になるであろう2030年を目指し、2028年頃にはお客様にサンプル提案できるよう開発を進めてまいります。